しいイメージもあるんですけど、でも意外とこう活気があるところもあって、で年配の方とかもすごく元気で明るいですし、すごくいい人たちがいっぱいいるんですよね。なんか普通にこう港とか行って知らないおじさんとかにおじいさんとかに声かけられたりとかもして、釣りしてて、やっぱりなんかこう声かけてもらえるっていうのはすごく嬉しいことで、なんか知らない人に声かけてもらうっていう楽しさっていうのをやっぱりこうもっとしていきたいなって思います。自分もどっちかというと自分は人見知りの方なので、なんかこう自分から声をかけに行くっていうのをなかなかできないんですけど、やっぱり声をかけてもらえるんなら逆に声をかけるっていうのを、やっていって、その1回の出会いでも大切にしていけるようなことをしていきたいなと思います。もうちょっと晴れてくれるとな嬉しいんだけどな。朝は結構寒かったんですけど、日が出てきて、まだ日出てないんですけど、今が11時50分なんで、正午に近い状態なので、そう考えると、寒くはないかなという感じですね。じゃあ、ありがとうございます。CBR ですか？CBR、そうです。全然大丈夫です。はい。私は大好きです。大好きです。有名です。かっこいいですもんね。失礼します。嬉しいですね。日本のバイクとか車を褒めてもらえるっていうのは、自分が作ってるわけじゃないんですけど、でもやっぱりそれだけの評価をもらえてるんだなって思うと嬉しいなって思います。CBR 買うのが夢ですって言ってるぐらいなんで、本当に本田さんすごくいいバイク作ったと思います。ありがとうございます。CBR 夢でずっと欲しいなと思ってたんで、納車動画を見てもらえればわかるとは思うんですけど、すごいやっぱりかっこいいし、やっぱり完成されたものだなと思います。これからも大切にやっていきたいと思います。これが菊池川や。だいぶ菊池川の下流の方だとは思うんですけど、もうあの辺が海やもんな。人がいいじゃねえか。なるほど。347号線を登っていくっていうところが迷わない道ってことか。347号線って言ってますね。
こに突しようか。道どっち？こっちかな。下ってやったんだ。獣道になったのっていける。ここ止めていいのか。うわ。終わります。バテのリール力いいんだけど。バイクで来たから。そうなんですよ。バイクで行こうと思えばバイクでも行けます。あ、そうなんですか。一番上の鉄柵の、緑の鉄柵がありますけど、はいあれ上がっていかれたら、あ、で突き当たれば左斜め上、はい石畳がありますので、はいそれをずーっと石畳、あ、そうなん上にです上がっていかれたら、あ、わかりました。ありがとうございます。ではバイクでやってみてください。はい、ありがとうございます。ちょっとこれからバイクで乗ってそのまま向かいたいなと思います。うわ、チェーンソー。あ、怖っ。
よしよ、頑張った。危なかった。静かにしてほしい。どういう道なんだこれ。ここ行くの？今ガタガタしてるとこ行くの？めっちゃ怖いよ。おお、ゴツゴツして。ここがキャンプ場？疲れた。
じゃあ、場所も、カリスト場所も、綺麗にしたので、撤収したいなと思います。さあ、覚悟はいいか。行くか。いや。おう、金が俺の殴ったね。親父のぐさだったことないのに。何もやばしかなくて。ボコボコする。もうちょっときれいにしてやらないな。これは。何なんか入ってる。怖い。一回休憩しません。いっちゃうかな。脱出した。まあ、今日もいろいろありましたね。途中で雨も降ってきたけど、でも帰る頃には晴れてよかったし、焼き芋リベンジもできましたし、お餅でぜんざいを作るということもできたし、今回は完璧だったんじゃないでしょうか。あとはもう無事安全運転で家に帰るだけなので、そこはもう引き締めながらちゃんとやっていきたいと思います。長いあれでしたけど、皆さん最後まで見ていただき本当にありがとうございました。もし次を見ていいよっていう人がいればチャンネル登録、あと面白かったと思った方がいらっしゃったら高評価ボタンお願いいたします。ではまた次回、くまこでした。世間が